こんにちは、なおちはです。今日は、大杉ダム自然公園キャンプ場に来ています。で、こちらが管理棟、炊事棟、トイレ、シャワー室になってます。で、今日私が泊まるサイトは3番サイトです。ちょっと大きめのサイトを取りました。管理棟も近いしね、トイレ、炊事場も近いので。で、今日のテント、タッソです。タッソくんです。今日はいい感じに晴れてます。前よりピンピン張ってます。中もすごく広いですね。いいですね。今日はこのテントでキャンプしていきたいと思いますので、よろしくお願いします。1リットルサイズなんですけど、めっちゃ可愛かったので購入しました。形とか色とかめっちゃ気に入ってます。これからまたキャンプの良い相棒になればいいなと思ってます。沢ができてます。
ただきます。中にポテトフライ入れてます。で、これが明太子入っててこんな感じ。いただきます。熱い。めっちゃ美味しいです。熱い。トマト。マッサマンカレーご飯にのせました。業スーで売ってるカレーなんですけど、なんかココナッツのペーストが効いたちょっと辛みのあるカレーなんですけど、お安い200円しなかったと思います。お安くてとっても美味しいのでおすすめです。